当たれば十分ですからね。いや、俺は思ったない。それでは一日楽しくやっていきましょう。よろしくお願いします。次の場所行った方がいい。ちょうど右なんだ。超怖かった。2階の櫓、2階の通路の方。
やるね。スリーキル。おお。いいですね。やった生存。最後噛まなかっあ、なくなった。噛まなかった。た。ハンドガン撃ってたっす。あそこの通路めっちゃやばいっすね。坂本さん狙ってる壁のが自分のあたりまで飛んできてて。めっちゃ飛んできたんだけど。